青春って、あっという間なんだよな激しく燃え上がって、すぐに消えちゃうこの炎みたいに私も、ずっとそう思ってた鍛錬だけで青春が終わっちゃうんだろうなって でも、今は違う師匠と出会って変わったんだ毎日が楽しくて充実してるもちろん時間は戻らないけどこれからだ,だってまだまだ青春できる 炎が消えそうなら新しい薪をくべてやればいいんだだから師匠ずっと一緒に青春してくれるよな。